はい、皆さんこんにちは。りなでーす。たかです。AT ブログでーす。今日はまた川分に来てまーす。前回の動画では私たちの1年記念日のディナーでこっちに初めて来てて、 その動画ぜひ見ててください。今日は川分座というイベントです、うん、今もう川分の前にいるので早速行きますか、はい、入りましょう。迷子です。迷子です。すごいね。いろいろ説明を聞きながら楽しめます。始まる前に川分の中でプラプラして、今年はコロナだからみんな真正面に座るだけじゃなくて、こういろんなエリアで楽しめるようにセットアップしてある。ここに座るとファイルから見て、あとこの画面から見れる。で、反対側のなんか広いエリアとかも席が用意しちゃって、そこもプレゼンテーションみたいな感じで流してたり、真っサイドから見えるようになってる。リモート席があって、雰囲気めちゃくちゃ良くない？すごいね、高級なバーラウンジみたいなのがあってリモートで見ることもできる。まあ見てる通りに暗くなりました。そろそろスタートしますので、楽しみにして、ね、もうちょっと待ちます。ということで、1時間の川分座が終わりました。すごい、ね、一番良かったのがどれ？シャチホコのポーズ。あーね、いや、あれはすごい感動。三味線の男が良かった。三味線もすごかったね、迫力あったね。そう、あの人なんかロックバンドに出そうなすごいね、でも1時間大満足したわ。だから初めて見たし、かっこいいなと思った。みんな芸妓さんも舞妓さんも。お預かりしますね。早速タクシーに乗って家に帰って、弁当の準備をして、弁当をもらって、川分って書いてある。あ、本当だ、すごい。ちゃんちゃんちゃん、うまそう。いいよね、めちゃくちゃ色入ってる。おおご飯うわすごい、いくら、ウニとカニ。うわ、あと金粉。最高。
これもなんかね、西尾茶。そう、はい、乾杯。あ、西尾うま。この画面、ここに川文座のトークショーにつながってます。非常に珍しい文化の楽しみ方だね。日本の文化とモダンなテクノロジーの掛け合わせ。そう、いただきます。いや、これは最高に美味しそうだね。おいしい。うん、品書きあったよね。だから右上、なんとか豆腐となんとかエビ、全然わかんない。はい、諦め。こんなに美味しい弁当食べたことない。これなんだ。デコレーション。結構食べれるじゃん。本当に、うん、食べれるやつ。Are you sure? うん、多分。このご飯に集中してるから話に全く集中してない。ステーキを食べるよ。これめちゃくちゃ美味しいよね。いただきます。うまっ。お腹いっぱい？そう、お腹いっぱいじゃないけど、なんか量が結構多いよね。これまだ食べ始めてもないのに。うん、食べてあげるよ。ダメだよ。なんで？今お腹いっぱいって言ったじゃん。頑張る。なくなっちゃった。食べるのが早い。皮分で食べた時に覚えてる？2時間半ぐらい食べた。そうだよ。ゆーっくり食べたよ。これを食べたいと思います。いただきます。うん、うん、すっごいボリュームでカニとイクラとウニが入ってる、うん、ウニご飯。うん、私普段ウニのファンじゃないのに、皮分で出てるウニが甘くて美味しい。あとライブ配信全然見てないけど大丈夫？全く。だから弁当に感動しすぎて全然ライブが耳に入ってこないし、みんな見てこれ。すごいよマジで。いやマジで美味しいよ。うん。あ、舞妓さん出てきたよ。うん。今日踊ってくれてた。実物で見たけど超可愛かったね。そう、めっちゃ可愛かった。歩き方とかこう所作が。うん、廊下ですれ違ったりするんだけど、うん、すっごい可愛いの。パフォーマンスもすごかったよね。うん、んあれだよ、シャチホコはマジですごかった。地面に顔をつけてこう反り返るなんて思わないじゃん。びっくりしたもん最初。あれは名古屋ならのポーズだよ、うん、シャチホコのポーズ。うん、イクラがプチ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 してるのが美味しい。うん、もう、うんしか言えないよこれ。うん。そう、うん、ずっとうん。うん、また行ったよ。うん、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 うまっ。舞妓さんが地毛なんだ。芸妓さんがカツラなんだ。あーのー、あー動画に集中して。あラストがプリン、卵、あ、卵蒸しだって。それはプリンの卵蒸しか。そういうことか。卵はプリン。でもそう、そう。プリンって書け。そう言われてみると。いただきます。でもちょっと、おぉ、うまっ。うまっ、分かった。ノー、ないって言ったの。ケチな女だね。はい、あこれちゃんと下までほじってキャラメルトマトが欲しい。プリンもう一個欲しい。そう、ご飯食べ終わってまだライブはやってるから、この後ライブはちょっと見続けるんだけど、はい、ようやくライブに集中できるんじゃない。ご飯がなくなったから。川文座が面白いなと思ってくれた人は概要欄にご案内とか入れて、うん、来年とか言ってくれれば。この動画が面白かったならいいねボタン押してください。ちなみに今日川文座行って、多分僕ら一番若かったと思う。お金もまんま高いから。俺初めて見たし、レナも初めて見たでしょ、生でこう舞妓さんとか芸妓さんが踊ってるところ。
高いなと思ってる若者は、うんうん、見るだけのプランもあるので、うんうん、いろんなプランがあるから、まあ、自分の予算とかに合わせてね、こう一回体験してみるっていうのもね、はい、いいと思います。ちなみに今回オンラインで見ること2500円でオンラインで見ることのプランもあります。というわけでこの動画を終わりにします。また次の動画で会いましょうね。おやすみなさーい。バイバーイ。